こんにちこんは。にちは。うまほ夫婦です。現在日本一周の旅を始めて数ヶ月が経過しました。車の中で数ヶ月生活してみて改善したところと、あとは今の装備についてあってよかったものも含めて紹介したいと思います。はい。大きな変化の一つ目はポータブル電源です。ご縁があって以前使ってた製品の後継モデルを今使っています。この製品の進化ポイントと特に優れてるなと思うポイントを簡単に紹介します。今使ってるのはアウトドア界とかでもよく使われてるブルーティーの大容量ポータブル電源 AC200L です。で、この AC200L の進化ポイントが結構あるので紹介していきます。まず一つ目が高速充電が可能になったこと。結構こういう大きいバッテリーって充電に時間がかかるよね、けどこれが1時間で 80% 充電できるようになったっていうのが結構進化ポイントだと思う、私たちも、ソーラー充電が多いんだけど、キャンプ場とかで電源につなぐときにはこれを電源に延長コードを使ってつないでるんだけど、1時間でもう一気に充電できるからすごく助かってます。2つ目は高出力の 3000W まで出せるようになったこと。これもともと 2000W のポータブル電源なんですけど、電力リフト機能っていうのがついてて、そのスイッチをオンにすると 3000W まで使えるようになったから、 IH と電気ポット、あとはうちの炊飯器がちっちゃめだから、その炊飯器とか3つ同時に使えたりとか、かなり同時調理とかができるようになって、それがすごく便利になりました。たまにやるよね。もう超お腹空いてる時とか、そうなんかスープ作りながら焼きながらご飯炊くみたいなね、3つ目が静音性が高くなったことで、静音性って自分たちあんまり気にしてなかったんだけど、充電する時の騒音がね気になるっていう声が多かったみたいで、それで静かになったということです。で、実際に静音ボタンっていうのがあって、充電する時にそれを押すと普通のファンの音よりちょっと小さめのファンの音で充電されるっていう。でもなんか普段もちょっと静かな気はする。なんか前確かにね、急にウィーンとか言ってたもんね。そうそれがなくなったかな、大きな変化かもしれない。4つ目、もともとアプリで遠隔操作ができたんだけど、その時は Bluetooth だけだったんだよね。それがこれになったら Wi-Fi でも接続できるようになって、 Bluetooth か Wi-Fi 選べるようになったっていうのがポイントです。私たちはBluetooth で結局つないでることが多いからあんまり使ってないけど、 Wi-Fi でつなぎたいっていう人にはすごくいい機能だと思います。5個目、これは個人的にすごく良かったなと思ってるポイントで、タッチパネルが変わったんだよね。もともと多分サイズこのぐらいあって、で全部このパネル上での操作だったんだよね。だから押したか押してないかっていうのをちょっとこうやって見ないと分かんない時があったんだけど、今はこの DC と USB と AC っていうボタンが外付けになったから、こうワンタッチでこう押せるし、すごい分かりやすくなったよね。私たちの場合ベッドの中に収納してるから、こうちょっと下で見えないんだよね、その時にこう手探りで押せるっていうのが良くなったよね、最後に充電コード。これがすごくコンパクトになった。もともとなんか外付けのなんか四角いアダプターが必要だったんだけど、それが必要なくなってこんなシンプルな充電コードになったのがめっちゃ嬉しい、少しでもコンパクトにしたいなと思ってるこういう旅人にはすごくありがたい変化です、あとはこれ一番かもしれないっていうおすすめしたいポイントが、ブルーティーのこの大容量の電源が形がすごくいい、というのも真四角なんだよね、完全に。でこういう大容量の電源って、だいたい30キロぐらいこれもなんだけどあるから、タイヤがついてることが多くって、でもこれタイヤもないからすごく収納がしやすい、あとはこのタッチパネルとかコンセントが全部ここに集結してて、全部ここでできるっていうのが大きいかな、他の製品でものによっては横に例えば AC があって前に USB があってとかさ、後ろにあってとか、そういうのがちょっと使いづらそうだなっていうのはあるんだけど、これはまとまっているっていうのがポイントかなと。
車の中で収納する際にね、うん、四角っていうのは結構大きいよね。うん、あと取っ手が内側にある。そうここのね四角から取っ手がはみ出てないから、うん、いいよね。これ出てたりするとまたさ入れづらいとかね、うん、デッドスペースが生まれるとかっていう問題が発生するけど、その面も含めてだいたい同じぐらいの容量のスペックの製品と比べてもいいポイントかなと思って重宝してます。大きく変えたところの2つ目は真ん中のテーブルです。ここはもともと拡張式のテーブルにしてたんですけど、それをこのような形に変更しました。これにしたことで拡張する時に必要だったスツールが必要なくなったので、結構足元のスペースが広くなったよね。うん、足入れられるようになった。うん、とかあとはここになんか収納したい時に活かせるようになりました。うん、数ヶ月生活していく中でもう真ん中のテーブルを収納することってほぼなかったんよね。そうずっと展開してたんだよね。ね、なんなら1回もないぐらい、うん、ずっと展開してたんで、年末年始帰省したタイミングで DIY しました。うん、してよかったと思う。うん、次に今旅に持ってきてる持ち物を紹介します。参考になるかわかんないけど、うん、一通り簡単に紹介していきます。まずは上の棚の収納物からいきます。まずは助手席側の中身紹介です。一つ目はこちら、衛生セットを入れてます。綿棒とか、絆創膏とかそういったものを入れてて、以前紹介したダイソーの靴下カップにこんな感じで収納してるのは変わりません。2つ目、こちらも衛生系の延長かな。ヘアセットとか細かいものを入れています。マッサージのマッサージの棒、これたまにやるんだよね、うん、グリグリ。足つぼとかね。そうそう、こんなのも入れてます。で3つ目がタオル、うん、私たちは手ぬぐいをたくさん持ってってるんですけど、今洗濯手前だから2枚しかない。で4つ目はうんちゃんの靴下系です。あとパンツとか、そうパンツとかもここに入れたりしてます。で奥のスペースちょっとあるんですけど、アクセサリーとあとはシールとかステッカーとかそういうのを入れてます。で次に運転席側の箱4ついきます。一番後ろ側がこれで便利なエコキッチンクリーナーとか、あとはドリッパーとかスポンジとかそういったものを入れてます。で2つ目がカトラリーセットとシェラカップ。多分これ一番使ってるよね、箱的に。毎日使ってます。で3つ目がコーヒー豆と、あとはマグカップ入れてます。あとはワインオープナー前開けれなかったのでダイソーで買い直しました。結局家で飲んだね。そう家で飲んでね。で4つ目が私の靴下とかインナーとかをここに入れてます。でこっちの奥のスペースには私の化粧ポーチを置いてます。そんな感じ。ここはあんまり大きく変わってないかもね。うん、でちなみにエブリィには運転席の上にこんな感じの収納スペースがもともと備え付けでついてて、ここにはウィンドブレーカーとかシャカシャカ系の上着とか、あとは文房具、あとはお気に入りの雑誌とかを収納してます。あとマイクとかちょっとしたもの。そうそう、小物の機材とかも置いたりしてます。上はそんな感じか、うん、です。続いてベッドの中の収納を紹介します。一番後ろの箱にはポータブル電源の拡張バッテリーと、あとはカメラを入れるためのこれは空のケース、あとは上着とかを詰めて使っています。うん、ここはもう余力あるね。うん、その時々に合わせて柔軟にって感じだね。うん、まあ服入れることが多いかな。うん。で次真ん中、はい、真ん中はここにポータブル電源がいて、その後ろにちょっと充電コードとか、あとはドローンとちょっと機材系ですね。ほとんど機材。ほとんど機材を入れてます。もともとは後ろの箱に全部入れてたんだけど、本当に必要なものに厳選してここにコンパクトにしまった感じです。
で一番前、ここがめちゃくちゃごちゃごちゃしてるんですけど、簡単に紹介していきたいと思います。ここは旅に行く前と変わってないのが、大きいボックス2つに主に分けていることで、1つ目は調理器具を入れてます。フライパンとかマルチグリドルのちっちゃいやつとか、まな板とかボウルとか、あとはキャンプの時用のガスコンロ、そういったものが主に入っていて、あとはストーブ、大きい鍋と IH 入ってます。特に私たちは IH を車の中で料理の時に使ってるので、ここはいつも使ってるシリーズかな。で、一つ大きな変化で旅になってから買い替えたものがこれ、炊飯器です。イオンで激安で売ってたのをたまたま見つけて買ったんだけど、1合のご飯が炊ける2段の、一応お弁当箱なんだよね、お弁当箱兼炊飯器になってます。これ185ワットで15分でご飯が炊けるからマジで便利です。これはおすすめね、あってよかったものです。買ってよかったものか。あとはこういう電子レンジとか冷凍もできるジップロック、分厚いジップロックっていうのかな、こういうのも、たまに野菜切っている時に便利です。今ちょっと冷蔵庫持ってきてないんだけど、夏とかは特に使いました。で、ここからですね、食料系かなりストックしてます。こっちが主に調味料とかを入れてて、ごま油とか醤油とか、本当によく使うやつは一通り大きめの瓶で持ってきてます。あとはウイスキーとかも入ってます。たまにたしなんでる感じで。あとは、お菓子とかカップ麺とかが下の方に埋まってます。で、上には粉系の調味料、わかめとかごまとかだしとか、あと一回も使ってない薄力粉とかあったわ。あとは塩コショウとかコンソメとか入ってます。で、この横が結構うまい収納だと思ってるんですけどラップとかホイルとか、あとはIKEA のジップロックとか入れてて、あってよかったものの一つで、これフライパン用のホイルシート、これ特に洗い物が自分たちあんまりできないから、普段はエコキッチンクリーナーで拭き取り洗剤で洗い物してるんですけど、フライパンの上にこれを敷いておけばフライパンが汚れずに料理ができるっていうことで、これはめちゃくちゃ便利なのでおすすめです。あとは常備してる米、2キロの米しかサイズ的に入んないから、チャック付きの2キロの米を買って買い替えて足したりとかしてます。あとはコーヒーグッズ、ここにすっぽり入るからここに入れ替えたんだよね。あとはこれもあってよかったものじゃん、スープストック。これは本当死ぬほどストックしてます。もずくスープとか、あとは味噌汁とかリゾットとかね、いっぱいストックしてます。今でも多分70日分ぐらいあるが主に、常にあるものかな。あとは細かいものを紹介していきます。箱の上の方にはもう日々食べるもの、朝ごはんに食べるようなドライフルーツとかナッツ、レーズン、こういったものを上の方に置いてて、あとはお茶系、こんな感じでジップロックにまとめて入れてます。ココアとか蜂蜜紅茶とかよく飲むものも入ってます。そして新しく導入したもの一つ、プロテイン。これは最近ジムに通い始めたから買いました。去年まではね、快活行ってたけど、今年からジムに切り替えた。その理由は快活だと時間がね30分しか入れないっていう、自分たちがそう決めてたんだけど、それが短かったんだけど、ジムだったらゆっくりシャワー浴びれるし、あとは運動不足の解消にもなる、ということで、だいたい2時間くらい、運動1時間半のシャワー30分、快活って空いてない時がね、結構致命傷なんよね、5分とかでシャワー浴びないかもね。そういうのもあったりするけど、今はゆっくり浴びれてるのがね、あとドライヤーもちゃんとあるし、あと綺麗、すごいおすすめ。
自分のね、私の個人的な目標で痩せたいっていうのもあるから、それも解消されると信じてます。あとはコーヒー豆もこんな感じで常備してます。コーヒーはやたらストックしてる。ストックしてます。これ本当にりょうさんのホーミーズコーヒーの豆は美味しいのでおすすめです。あと、ウェットティッシュとか、あとは道の駅で買った野菜をぶち込んでます。今の時期はね、涼しいから、大量買いできるね。そうそうそう。あと今九州にいて、このタンカンっていうのがすごく美味しい。種ありみかんみたいなやつなんだけど、これはまた買い足したりして食べてます。ここは前と変わってないんですけど、化粧水とか化粧品系を入れて、歯ブラシ、あとは下に粉系のハーブとかスパイスを置いてます。で、この観音開きの中には液体調味料のボトルを油、みりん、酒と3本入れてます。服は床下に収納してるんですけど、この収納袋1人1セットずつを入れてます。もうこの中に収まるだけの服を持ってきてる感じだよね。かさばらない服を中心にね。でもうインナーだけやたら多めに持ってきて、中に着込んで、寒さ対策してる感じかな。で冬なのでシュラフを持ってきてるんですけど、これはナンが800、もともと持ってた600に 200g 増量して、800g の羽毛が入っているシュラフを持ってきてます。それを手作りのクッションカバーに入れている。あとはサンダルを常にこのカーテンのところにぶら下げてて、こんな感じでそれぞれ1足ずつ持ってきてます。はい。これは普段、夜履き替えてる感じかな。私ぶら下げておくとね、収納する場所がないから便利。靴は助手席に置いて、このサンダルに履き替えて、夜トイレ行く時とかこれを使ってるって感じかな。